通過いたします。危ないですから黄色い線までお下がりください。まもなく4番線を列車が通過いたします。危ないですから黄色い線までお下がりください。4番線側をお待ちください。特急列車通過しております。黄色い点字ブロックの内側でお待ちください。